この動画はフィクションです。病気への対処はこんな動画ではなく医師の判断に従うようお願いします。皆様ごきげんよう。自称ずんだもんファンのサニーサイド四国メタンです。皆様はずんだもんって知ってますか？そうです、この緑色の生き物ずんだの妖精がずんだもんです。非常に可愛らしいですね。皆様のずんだもんへの感想を調べていると、ずんだもんはまだがんには効かないがそのうち効くようになるとおっしゃっている方が一定数いました。面白いですよね。ずんだもんががんに効くことは明らかなのにまだ効かないなんて面白い冗談ですよね。今回はずんだもんががんに効く科学的根拠を解説します。ということで本動画の目次です。はい、この時点でこの動画で何を言いたいか理解した視聴者の方がいらっしゃるかもしれませんが、順番に解説していきますので、わからない方も安心してください。一体何だもんがストレスを減らしてくれるのか、全く予想できませんね。元気いっぱい、ずんだもん。まずは、がんとは何かを軽くおさらいしましょう。一言で言うと、がんとは細胞の突然変異体です。人間には60兆個の細胞があり、その 2% の 1.2 兆個が毎日入れ替わっているそうです。こんなにたくさんあるのだから少しくらいバグった細胞ができてもおかしくないですよね。その予想通り、バグった細胞は毎日作られています。バグり方によっては作られた瞬間に死んでゴミになる細胞もあれば、どこかがバグったまま生き続ける細胞もあるんですね。人生に似てますね。一般的に細胞分裂の上限回数がバグった細胞をがん細胞と呼びます。細胞分裂の上限回数というのはいわゆる細胞の寿命ですね。正常な細胞は一定回数分裂した後は剥がれ落ちてゴミになるんですが、がん細胞は細胞分裂回数に上限がないので増殖し続けます。この時周りの正常な細胞の栄養を奪ったり押しつぶしたり血管を塞いだりするので、人は病気になってしまうんですね。いっぱい食べる、ずんだもん。ここまででがんが寿命のバグった細胞であることが分かりましたね。それではがん発生の確率を抑える方法は何かないのでしょうか。がん発生確率が増加するケースを挙げてその逆を考えてみましょう。がんは飲酒、喫煙、ストレスによって発生確率が高まることが知られていますね。これらによってがんが発生する理由は体や細胞に物理的に負荷がかかるからですね。精神的なストレスが物理的な負荷をかけると言われてもちょっとよくわからないですね。少しだけ深掘りしましょう。精神的なストレスにある状態は近い未来の負荷を時間的に分散することで備えていると捉えることができます。ごく短時間に負荷が集中するとショックで死んでしまうかもしれないですからね。人間はショックでは死ににくくできているということですね。この時体の中では少しだけ無理をした状態を継続してエネルギーを普段より多く生み出すことで負荷に備えているんですね。体の中の状態は刺身にタンポポを乗せる仕事をイメージしていただけると分かりやすいのですが、少し無理をしていつもより高速にタンポポを乗せるように指示されたらミスが発生しやすくなりますよね。このように少しだけ無理をするため細胞のコピーミス発生確率が上がるんですね。ちなみに細胞をコピーする際のミス率は100億分の1から1億分の1と言われています。熟練のタンポポ乗せ職人がミスする確率とちょうど同じなのですね。ここまででストレスを減らせばがんになる確率も減らせることに合点いただけたかと思います。そしてストレスを軽減するといえば可愛いもの、可愛いずんだもんをめでることですよね。ずんだもん可愛い、やったー。まとめますと、がんは細胞の突然変異で発生する。突然変異の発生確率はストレスにより増加する。ずんだもんはストレスを緩和することができる。よってずんだもんはがんに効くということでした。ずんだもんがいるおかげでがん予防もずんだもんでできるものができたというのはずんだもんのおかげですから、それも非常に良かったですね。
そんなずんだもんをなんと今なら無料で簡単に可愛い動画にできちゃうんですね。乗るしかないこのビッグウェーブに。さあボイスボックスとゆっくりムービーメーカーをインストールしてずんだもん動画作りで健康になっちゃいましょう。さよならするずんだもん。最後に今回解説した通りずんだもんががんに効くことは明らかなのですが、検証に時間がかかるため実験による証明は未だなされていません。暇な時間が100年ほどある方は実験していただけるとありがたいです。ずんだもんを毎朝見る世帯とそうでない世帯、それぞれ1000世帯ほどの一生を観察してがん発生確率を求めるだけの簡単なお仕事です。あなたの研究がずんだもんのさらなる発展に寄与するでしょう。この動画を見たあなた、どうか可愛いずんだもん動画を作ってください。それだけが私の望みです。やったーなのだ。できたら毎朝動画投稿してください。いけるならそれを一生続けてください。それだけが私の望みです。